参りましょう。Biohazard 8。いよいよラストパートですね。多分。いや、わかんない。わかんないんだけど、こっちに合ってるのかっていうの。うん。前回はクリス編。まあ、ハイゼンベルクを倒してクリス編をやりまして。で、なんと、E さんが実はセブンの時点で死んでいたという事実を知るというものですね。ああ、そういうことか。ああ、もうザコを相手にしても使わないですね。先に進まない。調べる。で、イーサンは実はセブンの時に死んでいたけど、まあ、得意金のおかげで復活していたっていう話ですね。で、そっから今、感じてみる。すでに儀式は始まっていた。Is that you? Oh, how I've missed you! What? ローズのままじゃない？まあ、やっぱあるところもあるね。My power is leaving me! Rose! Miranda! Interesting. Your body certainly is normal. Give Rose to me. Now! You will see. Once I kill you properly, everything. Get her now! Oh. Let go! I've spent a lifetime creating this moment. And you try to take it away from me. I'll take what is due. My desires will be fulfilled. Rose is mine! What the fuck? You fulfilled your purpose, Miss Williams. You disposed of my false children and awakened the glorious light. Now, please do not worry, little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness. So now you can die peacefully. How about this?とりあえずもう弾が弾を打ち潰していきましょう。見てて見てて北東呪術樹海砲弾強し。 Please, Mr. Winters, いろんな作品が出てきたね。あれどこ行った。 I shall finish this. おいててててなんか You understand the level of parental child. How can you ラスボス感はすごい。おお、え、何？サドラ？サドラになってる。目玉出てくる。Now die. あ、ててあ、なんかショットガン拾った。ショットガンを出してくれた。サドラより優しい。動きだけは立派ですね。なんかドミニスクでもありサドラーでもあり、このハンドマンだけでいいのか。ダチの消えたよ。今度はなんだっけ、今度はあいつだ。あのなんだっけ、コードベロニカに出てきた。どういうアレクシアみたいな。アレクシア最終形態みたいな。さすがにハンドガンだけでは難しいですかね。さあ死ねえぞ。それしか言わないけど大したことないよこいつ。なんかまあボスの中でダメージは食らわされてる方なんだけど。笑ってるけどあなた一方的にやられてるかも。
が出てきた。あー、ついに弾があれだね。あ、爆発した。もう朽ちかけてるじゃん。やばいやばいやばい。暗闇に。Now, Mr. Winters, I think it's time you left things in mind. いや、まだお昼なんで僕実況してる。The hell I will. そうはいくか。どこ行った？ Die! If I combine Rose with the Megamycete, my daughter will be made manifest at last. I've waited a century. ああ、これか。All for this day. はい。それこっちのセリフなんだよね。どうしようか。あ、外しちゃった。半玉か。半玉を使ってたら。サドラー消えたい。さあ、今度アレクシア消えたいか。セリフだけは長いね。あ、OK。どうしようか。あ、ライフルで行く。でも、マグナムか。外した。やべ、獣に。そういえば、今更だけど、あれ出てこなかったね。あの、裏人たち。本当にあれで終わりだったんだ。I'll take wonderful care, little Rose. こいつ。For my daughter. ああ、終わった。しぶと。You want to corpse? 死にそうだ。ああ、なんか、またなんかラストパートみたいになってる。This is how you end the series. まさらそれ。To ensure I never see your face again. よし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 。ラスボスも開けなさそう。やっぱりラスボスが終わると晴れやかな空、さっきまであんなに暗かったよ。おお、ローズ、ローズちゃん久しぶり。かわいいな。イーサンはこれで身を引いて終わりっていう感じと思う。そうはいかないんだな。なるほどな。ここでイーサン朽ち果てるってことか。動けなくなって。イーサン。クリス駆けつけるのが遅い。Come on, Ethan. Come on, Ethan. Wake up. 今の戦いでダメージを受けすぎてもう起き上がれないところまで来ちゃったっていうことかな。クリス、Ethan. You did it.It's finished. I think we've finished each other. Ethan, we gotta move. キングコングは動いてるっていう扱い、それともマザーミランダがまだあれなのかな。え、でも右手ボロボロになったでしょ。左手大丈夫なのかな。イーサンの左手は強いもんな。何回も早かったんですよ。おー、ベイビーが来た。急ぎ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 。Keep moving, Ethan. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high. Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it. うまいことあれだね。Damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive. Mia. I'm so sorry. I love you. Keep us safe. Hey, hey. Hey.
tell yourself. そういうことか。Now come on, it's not that much further. Watch over her. Teach her to be strong. God damn it.Goodbye, Rosemary. Ethan. It's okay, Chris. Pick us up now! Wait! Where is Ethan? Get moving. We have to get clear. No! We can't go. Not without my husband! Mia, sit down and strap in. Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us.Tell me what's going on. Where? What was that? I told you to sit down. Where is he? Chris, what have you done? He's gone.He stayed so we could all escape. I'm sorry. Captain, you need to see this. BSAA didn't send soldiers. This is a bioweapon. What the hell were they thinking? Orders, Captain. Pick up the rest of the squad.Plot a course for BSAA Europe HQ. Someone's gotta pay. バイオハザード8ビレッジ以上ですね。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。いや最後のムービーシーン言葉出なかったわマジでいやゲームに泣かされるとは思わなかったですね本当に。まあ遺産完結物語ということでね歌ってたもんですから、まあ、本当に遺産完結のところでしたね。やばい涙が止まらない9に続く伏線もありますね。これね欧州本部伏線って BSAA の隊員が BOW に化けてたっていう話もあるんでね、まあ、ちょうどねこの実況を撮る直前くらいにメイキング映像というかポンさんが出してるやつを見たんですけどね、まあ、7、8割方できてたタイミングでまあ1ヶ月くらいの自粛期間があったからじゃあバイオハザードビレッジを改めて見直してみようっていう
話だったらしくて、ね、でそれぞれ見直してみたら7、8割方完成って言ったらあとはね、どうするか、どう仕上げがかかっていくかっていう時期なんですけど、もう一回一から見直そうっていう意見ばっかりが出てきたということだったらしいんですよね。もう最初はなんて言うんでしょう、ただ単にこう敵がたくさん大群出てきてそれを処理していくっていう、まあかなりただただプレイヤーにとって苦痛になるようなゲームだったっていうのが、まあ、考えながらどう攻略進めていくかっていうゲームに今仕上げていったっていう話だったんですけど、いや、ここまでストーリーが深く仕上がってる作品ってないんじゃないですか。できてると思いますよ。 いろんなバイオの作品をやってきた中で本当にこれはもう神ゲーの領域ですね。やばい、まだ涙が止まんない。いやいや、そうですよ、本当にね、いろんなバイオキャラがこれまでその敵にやられた、ね、特にバイオ6のピアーズなんかはすごい有名だと思うんですけどね。She snarled. So more in turn is due.In a blink, the girl was trapped inside a mirror. Her parents, though, had searched all day and at last arrived. With rampant rage, father fought the witch, while mother's loving touch shattered the dark enchantment. But the witch was strong, and father yelled, "Save our daughter!" So mother bore their child to safety as the forest was consumed. 物語通りになったってことなんですね。Even now, the burnt forest is a grim reminder of father's sacrifice. To this day, any child who stares too long into the charred wasteland will be haunted by nightmares of getting lost while picking berries. Hello, my dear. Yeah. 本当に面白かったですね。まあ一周目でね、どうしても弾の兼ね合いもあって。全ての敵を倒したりとか全ての部屋を散策するとかっていうのが引きれなかったところがあるんで、まあ、そこは個人的に2周目でね、いそいそとやっていこうというふうに思います。まあ、ここまで攻略サイトとかね、そういうの一切嫌いでものすごい我慢してきてやってきたんで、なんか羊じゃないや、ヤギの模型を壊すやつとかね、あとは中途半端に出てきてた中途半端に見るだけ見て何も倒さなかった中ボス的なやつらとかもたくさんいると思うので、そこら辺をまたやっていきたいというふうに思います。で、今回は、作品というかストーリーとしては実況はここで終わろうと思ってるんですが、まあ、バイオ7をSteamで一緒に購入したゴールドエディションかなんかそういうパックがあるので、まあ、そこで7と一緒に買った特典でついてくるなんかコンセプトアートとか、まあ、ストーリーとかっていうのもあるので、まあ、それをね皆さんと一緒に見たりとか、まあ、それからちょっとなんか80ページくらいあるところだったり、それをまあちょっと語るというか、まあ音読するっていうね、朗読化するっていうパートもちょっとつけてやっていこうと思いますね。5月いっぱいはこのバイオハザード8に関する実況を撮って、6月からまた平常運転に戻りたいなというふうに思いますので、ぜひお付き合いいただけたら嬉しいなというふうに思います。いやーにしても本当に面白かったですね。あれだけこうプロモーションビデオでこう大々的に取り出されて、ドミトレスクがまさかの1体目のボスとして出てきてね、でまあ城もまだ調べきれてないところがたくさんあるので、これもあれかね、バイオハザード4みたいになんかとある人が現れてきたのをきっかけに村が変わっていくっていう、それともこれはスペイン風邪の話なんですかね。ただマザーミランダの話でいくと逆だよね。娘が10歳くらいで亡くなったんですね。1909年6月から1919年の8月までだからね。スペイン風邪ね、まあ、今コロナが流行ってますけど、スペイン風邪の感染者数とか死者数ってその日じゃなかったっていう風に言ったりしますもんね。まあ早くこの事態が収束していけばなっていうふうに思いますけどね。まあ逆に言うと人間ってここまでその自分の子供のためだったら命かけてやれるんだぜっていうことをこうゲームを通して教えてくれたっていうようなところですね。まあ本当にいろんなことを教えてくれ、本当僕も今3ヶ月半になる娘をですね持つ、まあ、父親なんですけれども、もしも同じまあね、まあちょっと現実離れしてますけど、まあ、同じような状況になったとしたら、まず間違いなく命なきを手で娘を守るかなっていうふうに思いますね。やっぱ娘ってそれだけ僕にとって大事な存在ですし、まあ、それをいつも普段
まあ、守ってくれてる、すごく大事な存在ですし、改めて家族ってすごい大事な存在なんだなっていうのを、なんだろうな、ゲーム通してまさかそれをこう思い知らされるっていうのは、すごい作品だなと思いましたね。ゆっくり。で、これであれか、マザーミランダの登場か、金婚使ってやるぞ。ただ、あのエレナとか、レオナルドでしたっけ、親子とかが、なんか最近、狼人間が現れたのよみたいな話をしてましたけど、スペイン風邪が流行った時期って考えたら、100年くらいずっといた存在ってことですよ。っていうのを考えると、狼男が現れたのはつい最近じゃないんじゃないっていう、まあ、ちょっとそのあたりが一体どうなのかっていうのを、今後、まあ、いろんな人の考察とかを見て、いろいろ、ね、僕も知りたいなって思いますね。はい、あで、まあ、金をマザーミランダが撃つことによって復活しましたぞと。ところが、まあ、ここからいろいろ化けてくるんでしょうね。あとはね、あの四貴族がどういう経緯であの四貴族になったのかっていうのも、まあ、クリス編の方でね、いろいろと見たら、あの裏話も結構面白かったですね。どうですかね、まあ、実際にプレイしたことある人ばっかりがこれを見たことあると思う、あの見てると思うんですけど、まだプレイしたことがない方はですね、交流してみたいなっていうのがいいなと思います。これがカドゥーですね。あ、そうか、だからカドゥーと金庫の形が似てるんだ、一緒なんだね、ほとんど、うん、そのカドゥーっていうのを、まあ、植え付けて、だからなんだっけ、バイオ4でいうところの寄生虫の、あ、寄生虫の名前を忘れましたね、ちょっと忘れちゃったな、うん、まあ、でもバイオ4の要素もありの、まあ、バイオ7並みのホラー要素もありので、いろいろとこう見て回るところも多かったですし、何よりマップ広かったんでね、まあ、同じマップ行ったり来たりっていうのもありましたけど、特に村なんかねっていうのもあったけど、まあ、非常に見て取れるシーンがいっぱいあったんで、これはやり込み要素たくさんありますね。何よりも苦しめられた敵たちを、改めて強くなった自分を使ってぶちのめしたい、復讐したいっていうのがあるんでね、まあ、ぜひ再チャレンジしたいなと思いますね。アライカになっていくし、これがあれだね、あのバイオ4でいうところの寄生虫が首からウワーって見えるシーンですね。寄生虫が寄生虫、はい、満月があるってところもなんかちょっと興味深いですね。これはカドゥーの儀式なのかな。はい、キャプコン、いやー非常に面白かった。なんか急にカーソルが出てきた、動かしとこう、ありがとうでも書いとこうか。ああ、消えた。お、続きの話ですかね。ああ、ビレッジオブシャドウズ読んでたってことですね。指輪が薬指じゃないって。また別の女性キャラなのかな。あ、ローズ Do you think the little boy will be able to touch the moon? Nobody can touch the moon, it's too far away. Wait, what if he has a rocket ship? Okay, then he can touch it, but it'd be very, very cold.大学生くらいになってるのかな。 You are being silly. I don't think the moon feels like it. It does. こうなったらいい感じで年取ったミヤも見てみたいですね。あ、お墓参りか。なるほど。あ、やばい、また泣けてくる。Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is. Talk of the goddamn devil. あ、何？なんかシェリー的な感じなのか。I love you.6ヶ月だもんな、6ヶ月じゃないか、はぁ、そうだな、6ヶ月ってこれだもんな。 Where else? The day of all days. We have a situation. You're needed. Huh? Evelyn. Don't you ever call me that again. Whoa, it's just a joke, Rose. I can show you things even Chris doesn't know I can do. Whoa. 怖っ。Stand down. I can handle it.
She's just a kid. We need to keep it together, Rose. You're a lot like him, you know? I know. E さんの物語終わってウィンターズケル物語は続くっていう感じなんですかね。それがまた9でクリスと絡んでくるって、まあ、そうなるとちょっとレオンとかもどうなってくるかっていうのを見てみたいですけどね。なんか人歩いてる、気のせいか、キーか。いやー面白かった。最終的にまたクリスとかがね主人公になるゲームで現れてくれたらいいんですけど、誰か歩いてるね、やっぱりね。誰なんだ、あれがクリスか。The father's story is now done. 父親の物語は終わった。今終わったか。はい、ということでね、スタンダード新米パパ最高のパパということでね、クリアタイム7時間47分32秒ということでした。はい。まあ、ここからね、あ、なんかいろいろありますね。ボーナスコンテンツ簡易と、エクストラコンテンツショップ、アートワーク、フィギュアーズ、レコード。レコードとは決められた条件をクリアして、クリアポイントをチャレンジ、獲得するチャレンジ機能です。で、獲得するし、なるほど。で、ヴィレッジオブシャドウズフルバージョン。ほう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 。と、ヴィレッジオブシャドウズメイキング。はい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 。で、メイキング、レベルデザイン、ビジュアル。なるほど。で、カジュアル以上クリアしたので、エクストラコンテンツショップ追加されました。レコード達成で 99,510。なるほど。これ以外にもいろいろとあるレコードを、自学自習。え？ああ、はい。で、クリアデータをセーブしますか？新しいゲームをセーブしますよ。それは。はい、します。ああ、いつプレイしてるかバレちゃう。うん。データ保存ということですね。はーい。ということで、本当に最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。あ、最初の方に戻りましたね。はい。これまあいろいろ見ていくと、あるね。ボーナスとかも、あ、いろいろ出てますね。ということなので、まあこのあたりの、そうそう、これ、トラスティアブ・イーサン・ウィンターズ・アートワークとか、ザ・バック・インシデント・レポートっていうね、ベーカー系のやつとか、で、まあ、レコードとかフィギュアとかも、まあ手に入っていけば、皆さんと一緒に共有して、見ていきたいというふうに思います。ということで、バイオハザードブレッジ、最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。また次回以降、何か、まあ、バイオハザードとか、それから普段のですね、心理学とか脳科学コーチングの動画を上げてますので、そちらでもお会いしましょう。ということで、ご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。